はい、皆さんこんにちは。元気なおじです。さあ今回はね、こちら紹介したいと思います。今回はね、プロジェクターになります。これね、はい、今回はね 3LED 光源の DLP 方式になります。これね、P19 というモデルになります。こちらのブランドね、なんて読むのかな、これね、ビンテックっていうのかな、 P19 というモデルです。で、スマートプロジェクターなので Android 9.0 が搭載されています。すごいでしょう、ね。で、実はね、この製品 Amazon 見てもその細かい使用表が載っていないので、担当者さんに使用表がわからないと購入者困るからね、検討する情報がないので、作ってアップしてくださいってね、今お願いしてます。これね、で、この動画を作るまでに間に合わなかったので、とりあえずこのまま紹介します。で、後日ページの方にはちゃんと詳しい使用表がね、できてると思います。はい、そんなわけでね、今回はこちらの形状のプロジェクターになります。はい、ポータブルスマートプロジェクターということで、小型なので持ち運びに便利なんです。で、ここね、リアル 3D プロジェクターということで、このアクティブシャッター DLP リンク 3D をサポートということで、別売りのメガネを買えば 3D にも対応するみたいです、ね。はい、そして Android 9.0 の OS を内蔵しています。で、スマートフォン PC 向けワイヤレスディスプレイムービーゲームってことで、ちょっと何のこっちゃ分かんないけども、スマートフォンが撮影リンクできるのかなと思います。で、6Dキーストーンサイドプロジェクションをサポートってことは、要は台形補正がね、できるよということだと思います。で、これがね、注目です。内蔵 7800mAh のソナスバッテリー駆動なんです。これね、バッテリー駆動だからね、これめちゃめちゃ便利。部屋の移動から移動とコンセントがないところでも使うことができるんです。びっくりでしょ。でね、フル満タンで 2.5 時間から3時間のバッテリー寿命、そして急速充電をサポートということです、ね。で、スピーカーはこれ3ワットが2個あるって書いてあるね。これすごいね。で、レンズの防塵設計って書いてあるので、ホコリが入りにくいです、ね。で、いろんな言語に対応して、もちろん日本語にも対応しますよという商品になります。はい、Wi-Fi に対応してます。ね、AirPlay とかね、eShare とか、MirrorCast などに対応してますよってことなんだね。だから、Wi-Fi を使ってミラーリングも対応してるってことなんだね。そして 3D 対応、メガネがあれば 3D で見れますよということでね、こういう飛び出方はしないと思うけどもね。はい、そして仕事が終わったら自宅でね、一人でヨガの練習とかね、どこでもポンって置いてできるよってことなんだね。はい、で、小型コンパクトでキューブ型なので、そうなんです、天井の投影ができるんです。簡単にポンって上に向けて、魅力的でしょう、これね。はい、そして静音設計、なんと 25dB の静音設計、もうほとんど音がしないね。赤ちゃんもすやすや起こすこともありません。そしてズーム機能、縮小機能 50% まで小さく縮小することができます。3ワットのスピーカーが2つついてます。Bluetooth スピーカー対応なんだって、これね、すごいね。そして Android 9.0 対応しております。これがメインだね。で、台形補正があって、この軸外機能って書いてあるんだけど、これはね、元気なおじいがいつも言ってるオフセットのことです。オフセット、これ床にポンって置いた時に、通常の最近のプロジェクターだとレンズの真ん中を中心にね、レンズの真ん中中心に上の画面下の画面って平均的にこうやって出てくるんで、ポン置きした時に上の半分しか画面が見れないんだね。だからこう高さを稼ぐとか、ね、ちょっと大変なんだよ。で、以前ね、一個だけポン置きで使えるやつを紹介したことがあったんだけど、それがすごい便利なんだよ。で、従来のプロジェクターって、オフセットがこういうオフセットで
で、あの天地輪するとこうなるんだけど、シャイケンのやつはねそうじゃないんだよ、ね、だから今回のタイプっていうのはものすごく重宝します。ポンって置いて普通に投影ができます。床置きしてね、当然ながらひっくり返すと上の棚に置いて下に向けてこうしてね投影することもできるんです。で、便利でしょ。おじいはねこれすごいガチンコ好きです。これね、はい。そして USB 給電ということで、そうなんです、あの充電して使えるんだけども給電しながらも使えるんです。 USB 充電、要はポータブル電源とかモバイルバッテリーで電源を供給しながら使えるということなんです。すごいでしょ、ね、はい。で、まあ、簡単な仕様を見るとね、こんな感じで CPU は MTK って書いてあるからメディアティックなんだね、9632 を採用しているそうです。で、まあ、デコードは H.265 4K2K30Hz ということで、まあ、あのここら辺が対応、メモリーのRAMは 2GB DDR3 ROM が 32GB ということです。で、Wi-Fi に対応、 Bluetooth は 5.0 という仕様のようです。で、ライトエンジン DLP ね、0.23OMD 光源が RGB の 3LED ということです。だいたい3万時間使えるってことかな、結構使えるね、3万時間だとね。コントラスト比は2500:1、スローレシオはこれ 1.2:1っていうのかな、これはね。プロジェクトの距離は20センチから6メーターまで対応しているということです。近くに置いてもピントが合うってことなんだね、すごいねこれね。はい、そんなわけで、担当者さんが使用表を送っていただきましたね。で、光学仕様の仕様はこのようになっております。アメリカの DLP テクノロジーを使っているということです。で、ディスプレイのチップはね、先ほど言ったように、これね 0.21 WVGA、ということで、これがね解像度が854×480 ドット、 WVGA 規格なんだねこれがね。まあ 1080p ぐらいは欲しいなって感じなんだけどもね、まあ、コンパクト小型なんでね、まあ、とりあえず軽くして見るっていうぐらいかな。で、輝度は350アンシルーメンということです、ね、で寿命が3万時間ということなんだね。で、あと投影に関しては、まあ、大体30インチから200インチぐらい、ね、投影距離は20センチで、30インチで 5.16 メートルで200インチぐらいまで対応ということです。まあ、明るさがね持たないと思うけどね、大きいとね。で、まあ、台形補正は45度の範囲内でできるということです、ね、で、あと、まあ、電子ズーム、ね、水平垂直をサポートしますよということです。で、あとこっちはね、CPU とかクロックスピード、ね、メディアティック9632、を使っていて、で、まあ、64ビートの CPU なんだね、クワッドコアチップということです。で、キャッシュは DDR3 32GB、ね、使っております。 Android は 9.0、 Bluetooth は 5.0、 Wi-Fi は 2.4GB、 5GB ダブルサポートとなっています。リモコンは赤外線リモコンと 2.4GB のワイヤレスリモコンのダブルで対応しているそうです。で、電源の入力パラメータは 12V の 2A ということです。で、あとは USB だね、対応しているのがね、はい。で、インターフェースに関しては、まあ、拡張メモリ、 USB ディスクと SSD ハードディスクをサポートしているということです。で、 HDMI は要はサポート HD2.0 インプットということです。で、まあ、入力は 4K まで対応しているけども、リアル解像度はWVGA ですよっていうことです。解像度はねめちゃめちゃ低いです。で、まあ、USB は 3.0 から読み込みができて、オーディオ出力は 3.5 ミリのコネクタ、ヘッドホンまたはスピーカー、 DC 入力は 12V2A ということです、ね、で、消費電力はマックスだろうね、やっぱ 20W ということです。バッテリー容量は 7800mAh、 バッテリー寿命はだいたいハイライトモードで120分持つそうです。で、標準モードで140分、省電力モードで170分視聴することができるということです。で、充電時間は3時間でフル充電
で、充電しながら使うことも可能だそうですね。50Hz、60Hz 両対応ということです。で、あと特殊機能としてみたら、そうね、まあ、Android 9.0 のシステムで Netflix、YouTube、プライムビデオ、Hulu、ね、Apple Store などがインストールされましたということなんで、まあ、そこから使うことができます。で、 3D 対応は 3D メガネを、ね、オプションで購入すると使えますよ。で、遅延音声は 25dB、 ズームは 50%、 オフセットは、ね、こういうオフセットになります、ね。まあ、こんなもんかな、うん、はい、一応ね、使用表でした。じゃあ実際使ってみましょう。はい、見えますか。じゃあね、開封していきたいと思います。で、これビニールがね、ついてるんで、ちょっとこのペリペリ取っちゃいましょう。よいしょっと。まあ、これはいいね、綺麗に梱包されていてね、嬉しいね、これはね。よいしょっと。はい、ちょっと待ってね。よいしょっと。はい、ビニール取りました。で、パッケージはこんな感じで、日本語には対応しておりませんね。はい、まあ、並行輸入って感じかな。日本語の記載は一切ありません。で、よいしょ。はい、この新品感がいいね。よいしょと。はい、これは、あ、おお、ケースに入ってるね。はい、こんな感じだね。わあ、なんかおしゃれなケース。これ持つとこついてるんだ。こうやって持ち運びできるんだね。カラビナがついてるんだね、うん。はい、じゃあ開けましょう。よいしょ。てってれーん、てけてん。おお、ウルトラコンパクトで、あ、ここにリモコンとか入ってるんだね。はい、じゃあまずちょっとね、本体を出しちゃいましょう。結構ね、本体重みあるよ。うん、ずっしりとしてる重みがね。で、ちょっと待ってね。そう、シールがしっかりとがっちりついてるんで、よいしょ。で、これはそこだね、うん。よいしょ。ちょっと待ってね。しっかりと、ぴったり入ってるんだね、ぴったり。これまた静電気でくっついちゃってたから、よいしょ、ぴったりなんで、グイッてやらないと、はい、取れませんね。はい、あ、でね、これマット状っていうかね、触ってて、すごい気持ちいいやつだ、これ。これ、すんごい気持ちいいやつだ。うん。質感いいね。ちょっと高級感あるかな。安っぽさは感じられません。すごい、このマット調がすごくいいね。うん、いいよいいよ。はい、で、ここがレンズになってます。で、これがリモコンの受光部なんだね。で、これか、なんて書いてあるのかな。ちょっとここでね、なんか調整する。あ、これあれなんだ。ほら、フォーカス調整なのこれ。あ、フォーカスって書いてある。マジっすか。びっくりだね。たったこんだけでフォーカス調整するんだ。へえ。で、HDMI。で、これが電源のオンオフかな。これはね、こっちにあると電源がオンで、まあ、充電してないからね、多分ね。これでオン、これでオフです。オンにして電源を押すと充電したいといかないね、うん。はい、で、ここで充電のコードをつけて、ここにイヤホンジャックだね。で、USB があります。で、ここから排気がバーンって出てくるんだろうね。で、これがスピーカーかな。これがね、2つあるって書いてあったもんね。で、そこはこれが三脚の穴になってるっぽ。ほら、ネジ穴がある。ネジ穴がね。で、しっかりここに PSE の認証があるのと、ちゃんと日本の技的認証を取得しておりますね。ここのところはしっかりしてるね。びっくりだね。で、上のところは上下、あ、これボタンだね。左右の真ん中が OK で、戻るで、で、プラスとマイナス、ここ電源なんだね。じゃあ物理的に押すんだったら、これを押せばいくのかな。充電が入ってないかな。ね。
充電が入ってないので、じゃあ充電してから叱ってみましょう、ね、これはいいね、悪くないね。はい、じゃあ付属品を見ていきます。まず、はい、USB でチャージもできるし、これコンセントね、まあ、通常はこれ使うんだろうね。でもおじいはねこういうのを使うよ。はい、これね、ポータブル電源、こういうのねめちゃめちゃ便利だよね。でこれ外して、よいしょ、ね、でこれで充電すればいいんだね。よいしょ、はい、ここでおー、はい、充電開始。はい、じゃあね初期充電します、このままね。で付属品をこのまま見ていきましょう。ここだね。まずリモコンとマニュアルね、はい、こうなってます。あ、驚いたのは付属がこれジャパニーズランゲージのマニュアルになってる。へー、そうなんだ。あ、日本語じゃん、ほら、すごいね。うん、ねえ、マニュアルフォーカスがあるよとか、あ、マウス操作もできるんだ。へえ、すごい。ワイヤレスディスプレイモードとかね、Bluetooth とか、へえ、これ分かりやすいね。Netflix とか、使い方がこう書いてあるんだね。はい、モバイル電源モード、他で電源供給しながらも使えるよってことなんだね。へえ、はい、ジャパニーズオンリーのマニュアルです。これね、ナイスです。はい、で、あとリモコンです。まあ、リモコンはこれね、よくありがちなリモコンだね。よいしょ。はい、こんな感じ。で、ここのボタンがあれかな、ちょっと特殊になってんのかな。ホームボタンに戻るボタンにプラスマイナス、これ音声だね。これがメニューで上下左右の OK ボタンで、で、これ F12 ってなんだろうね。これがミュートかな、ね、なんかちょっとマニュアル見ないとわかんないけど、単4電池が2本だと思います。単4電池をね、こうして2本使いましょう。よいしょ。はい、これでバッチリです。で、まあこれちっちゃいからね、ここでも操作できるけどね、どっちでもできるけど、これはリモコン受光部はここの1箇所だけなのかな、後ろにはなさそうかな。これ違うよね、これ違うよね。リモコン受光部はこれ1個だけみたいです。はい、じゃあちょっとね初期充電して、それからちょっと使ってみようかなね。はい、じゃあ未来のおじいにバトンタッチです。はい、今ね、ポータブル電源につなげての検証で、あの20センチからって書いてあったんで、どこまで近づけられるのかなと思ってあのテストしたんだけど、これ限りなくね、あのこれでも合うから、まだもっと近くでも合いそうなんだよ。で、明るすぎて目が痛くて、ちょっとね今露出絞ってってみるね。それで絞ると多分映せると思うんだけど、ちょっと明るすぎてね、こうするといけるかな。ほら、ちゃんとピントがね合ってるんだよ。でもっと近づけてももっといけると思うんだけど、もうどこまでいけるのかな。この辺だね。このちょっと今暗くて見えないと思うけど、ギリギリ見える、これぐらいの距離までならピントが合うんだよ。これすごいね。あの目が痛いから実際に短いとね。だ本当あのこれ持ち歩いて、でなんかファミレスとかなんかでね、なんかちょっときあの野球だとかサッカーとかバレーとか、あの気になったらね、横の壁とかなんか板かなんかにね
これで写してこう見ることもできるよね。これね、ここのピントがね、このピント合わせがこれだけしかない割にはしっかりとねドンピシャで合うんだよ。これこれね、これぐらいでしょ。これね、ちょっと露出をまたちょっと暗くしていくね。明るすぎちゃってよいしょ、これぐらいまで落とせばいいかな。 F6.8 まで落としたけど、ほらまだ明るいかな。ほらしっかりと見えるでしょ。すごいよねこれ。近くで合わすことができるってちょっと最強だよね。いや、びっくりしたびっくりしたね。あの解像度はすごい少ないので文字とかちょっと弱いかなと思ったけど、でもこれぐらいの文字だったら結構綺麗に見えるよね、意外とね、うん、いやこれすごいわ。DLP だってことなんだけど、意外とね実力はあるよね。ちょっとさ、ちょっと暗くして時計とかもねちゃんと読めるんだよ。もうちょっと暗くしないと見えないかな。よいしょ、思い切り暗くするね。 F13 まで、ほら見えるでしょ、ほらね。解像度はめちゃめちゃ低いんだけど、とりあえずこれぐらいのもぐらい前だったらまあなんとか見れるんだね。すごいね。まあ、今度はどこまで広くできるかなんだけど、今最短を調べたらこんなにいっちゃうからね、ちょっとびっくりしたよ、おじいは。F2.0 まで戻しから、まあ、これが標準かな、ね。今ね、これを直接見ると、目に突き刺さってすごい痛いんで、まあ、継承するのにね、まあ、適度な大きさに持ってこなきゃなんだけど、このプロジェクターのいいところは、これこうやって使えるってことね。こうやって水平にしてみてちょっと上に映してくれるからね。だからこれをこうやって映す必要はないってこと、上向きに映してくれるから、あ、何これ今自動的にもう自動的に調整してくれね。 6D 調整、ほらすっげえすごいね。ね、ほらこんなにちっちゃいのに 6D 自動補正がついてるんだね。ほら勝手に、ほらすごいなこれで。ちょっとピントをねクッてやっとキュッてこう一応こんなもんかなってね。でちょっと明るすぎるでしょ。ちょっと待ってね、暗くしないと。左側かな。 F 値を思いっきりちっちゃくして、今 F5.6 ぐらい、はい、ほらね。だ今明かりを全開でつけてるんだけど、まあ、これぐらいの距離だったら全然画面はちっちゃいけども明るいとこでも全然見れるよこれね。今全開でつけててこんなに眩しいんで明るいんでね。だ多分この検証していくのにもうちょっとぐーんと持ってくる、まだもうちょっと後ろでもいけるかな。だからこうしてね、よいしょ、まあ、距離を決めたら、腰決めたらここのところでフォーカスを本当微調整でやっと、ほら大体見れるぐらいのとこまで来るんだね、メニューだとね。これが真正面ぐらいかな。ピントがねほらここなんだけど、このちっちゃい中でピチャッとこう合うところがほらあるんだよ、ちゃんと。ここでしょ、ほら一応ちゃんと合ってるでしょ。ね、今マニュアルだから、オートじゃないからちょっと分かんないけどね。うん、一応とね、オートに切り替えてみようか。はい、これがね、今オートに切り替えたので、
ほら、すべて発色から明るさもね、全部自動だけど、結構メニューが綺麗に見えてるでしょ。ね、すごいね。うん、じゃあ三脚を固定して、ちょっとどんな機能があるのか見てみましょう。はい、それじゃあ実際にねメニューを見ていきましょう。で今ね部屋の電気全開なので説明するときはちょっと暗めにした方が見やすいと思うからね、調整します。でもう明かりがついてても全然見れるよ本当この距離ならね。もっと大画面にすると薄くなるから暗くしなきゃなんないと思うけど、あと距離でね合わせれば全然見れるね、普通に見る分にはね。で今距離感はこんなもんですね、こんなもんなんだけど、ちょっと近づけるよこれでね。で近づけてでメニューを一緒に見ていきましょう。どんな内容なのかね、ちょっとかけちゃおうかな、もうちょっと後ろの方がいいかなね。はいはい、じゃあ斜めからだけど一応これでいきたいと思います。それでメニューがねこれ左上ね、ここの左上はこれはミラーキャストなんで、でその下がエアプレイなんで、上がアンドロイドで下がアプリだね。でこの設定はこれメニューが設定メニューなんで、はい、 Wi-Fi の設定とか Bluetooth とかミラーキャストとか、まあ、ビデオモード、ズームとか撮影モード、台形補正、明るさ設定で、ボタンの音とか、あとサウンドエフェクトで、起動音とか、すごいね、この入力全般設定とか、デバイス情報、でアップデートも対応してるんだね。で、初期化、ファン設定、タイムゾーン、でアプリ、壁紙設定、キーボード設定、言語設定、あ、キーボードもつくんだ。すげえな、こんなにいっぱい機能あるんだよ。いやーめっちゃめちゃ多機能だ、びっくりだね本当ね。はい、最初ちょっとねインターネットネットワーク設定しなきゃなんないと思うから、ちょっと接続どっちかな、インターネット共有はオンに、あこれで拾ってねってことなのかな、この Android AP5299、これがあれだね、共有するときなんだね、スマホなんかとね、こうやって出てくるってことだね。で、ここが Wi-Fi だから、一応パスワード入力して、本体をインターネットにしてあげるのはこっちってことだね。じゃあ、ちょっとね、設定してみたいと思います。で、Wi-Fi オフになってるから、これをオンにして、で、検索する。で、これ5ギガと 2.4 ギガあるんで、じゃあ5ギガちょっと設定していきます。はい、パスワードを入れました。これで繋がったのかな？一応緑になったから繋がったのかな？これでいけるのかな？アップデートはこれはネットかな？それとも、あれかな？で、データかな、ちょっとアップデートをしてみましょう。あ、インターネットで対応してるんだね。で、最新が見つかったみたいなんで、じゃあこれをちょっとダウンロードしてアップデートしたいと思います。いいね、楽だね。いや、めちゃめちゃいいじゃん。ちょっと明かり半分ぐらいにしてみる。いや、楽だねインターネット接続したら、とりあえずアップデートやれば最新の状態にしてくれるんだね。今これで 41%、44、45ね。まあそんなに苦痛にならないよね。うん、これはバージョンがいくつなのかな。今バージョンいくつで、何の新しいのなんだかわかんないけど、ニューバージョンが C17 のBY 2022年の7月の19日ね、EN1 って書いてあるからね、イングリッシュでは1ってことかな。うん、だから今8月の今日が24日なんで、だから1ヶ月前のアップデートってことだね、ちょうどね。うん、はい、100% になったみたいです。
これでどうすればいいのかな、待ってればいいのかな、うん、でクリックアップデートって書いてあるから、今ファイルのダウンロードが終わったんで、これで今アップデートを開始してるところです。でおそらくね、書き換えが終わったら再起動すると思うんだよね、勝手にね、うん、ほらアップデートね、はい、これで多分再起動になるんじゃないかなと思います、ね、これで一回電源が切れたんだね、うん、これはあれかな、自分で電源入れるのかな、あ、勝手に待ってれば、なんか今一瞬出てきたから、うんね、待っててねってことなんだね、はい、何も触らないで待ってた方が良さそうです、ね、いや、いいねこれ、楽で、このプロジェクターのアップデートをこんな自動でやったの初めてだよ、ね、だいたいね、ファイルをもらって SD カードに入れて手動が多かった、自動は対応してるの見たことがない、ね、素晴らしいね、こういうアップデートに対応してくれるメーカーさんだったら長く使えるよね、うん、はい、まあアップデートをインストール中なんだけど、これでまた終わったら多分再起動すると思うんだよね、待ってるの大変だと思うんで、じゃあアップデートが終わったらまたもう一回起動します。はい、そんなわけでアップデートが終わって再起動をしました、勝手に。で、アップデートが終わったって今ね、出たので OK を押して終わります。で、インターネットに接続したので、8月24日で勝手に日付が合ってます。で、今ね5時6分になってるので、これはよいしょ、タイムゾーンを変更しなきゃなんないね、多分ね、タイムゾーンはおそらくこれね、アメリカになってるので、これをじゃ東京にしないといけないね。いやー、すこすこ動くね。日本どこだろう。あ、だんだんあった、東京あったね。この東京にします。はい、アジア東京、そしたら戻ります。で、多分これでメニューに行くとね、はい、18時7分なのでバッチリぴったんこ合いましたね。はい、まあ設定メニュー、ここだけ見るとかなり細かいことが設定できるので、うん、まあすごいね、この明るさ設定も、これ明るい省エネってあるんだね。これ設定ってなんだろう、明るい省エネって、これどう違うんだろうね、よくわかんないけど。で、台形補正は、うん、今自動になってるんだね。あ、だから自動でなったね、傾けたらね。うん。で、投影モード、これは向かい合わせとかね、点尻とか、それに対応してるやつです。で、ズームは 50% までね、で、あとアスペクト比もね、変更することができます。ズームをちょっと見てみる。あ、でも今あれかな、画面が出てねえから、この白いのだけ見ても、水平方向、垂直方向、垂直水平、あ、これ全体的に一気にこうちっちゃくしてくれる、平均的にね、こうやってグーンして、これで 50% までちっちゃくなるね。はい、100段階で 50% までちっちゃくなりました。これが縦横両方ってやつだね。これリセットをすれば一気にバンって戻るんだね。で、垂直方向だけとかね、で、水平方向とか、こうやって調整できるんだね。
まあ、とりあえずリセット。わ、使いやすいね使いやすい使いやすい。でこれがビデオモードね。あの映像が冷たいかあったかいかってあのやつだね、これね。感触カスタムモードに感触あったかい寒いってあるんだね。まあカスタムモードまあお任せでいいわな。うん、でまあボタンの音がねオンね。でサウンドエフェクトはこれビビットとかってなんかなんだろうね、エフェクトがあるんだねこれね。標準とビビットがあるみたいです。まあ、とりあえず標準でいいかな。起動音なんかも選べるんだねこれね、オンオフでね。で全般入力設定、電源入れた時に HDMI を映すかどうかっていうね、メニューから選ぶか、それを選べるんだね。デバイス情報はこうしてバージョンが見れると。でアップデートになった初期化も、あ、ファン設定があるね。手動なのか自動なのかね、ここも設定できるんだね。暑い夏は強くしたいとかね。で言語設定は日本語、キーボード設定ね、これはAndroidだからあれかなね、Androidキーボードってこうチェック入ってるよね。で壁紙の設定、ああいいね、壁紙いろいろ、おーおーすげー、うわーすごいな、これ自分の壁紙できたら最高なんだけどね。いや綺麗だな、うわいいなこれは最高だ、うん最高だ。壁紙設定でアプリはまだ何にもダウンロードしないけどね、ダウンロードマネージャーから、あープライムビデオとか、あ、こうやっていっぱいあるんだね。あーすげえなー、おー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 、アンドロイドだ、クロームとか、おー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 、なんか知らねえけど、おーアンドロイドじゃん、フルーとか、へー、ライブTVとか、わあなんかいろいろあるいろいろある、すげえすげえ。でタイムゾーンだね。はい、一応こんだけの機能がありました。いやびっくりだね、びっくりびっくり。設定の中でもすごいこの充実感ってやつね。はい、でこれがあの Apple Store があって、 YouTube があって、 Netflix があって、であのファイル開く、あの USB とかね、そこら辺だね。で取扱い説明書があって、 HDMI モードがあって、でこれはなんだね、ローカルムービーと MX プレイヤーで、 Google プレイがあるから、あのアプリをダウンロードできるんだね。でプライムビデオもあるので、まあ、ログインすれば使えるんでしょう。でこれがインターネットなんだね、あの Chrome を使うことができるんだね、ということみたいです。いやすげえな。じゃあね、まあ、今回はオープンボックスなんでね、まあノーマルで HDMI でちょっとゲームを試してみましょうね。じゃあちょっとセットします、 HDMI。 はい、それじゃあね、今 HDMI ケーブルをつけました。じゃあ Xbox をねちょっとプレイしてみましょう。で見やすくするためにちょっとねお好みにするね、うん、原稿するね。それで HDMI をよいしょっと起動して、あ、いいね、音も結構しっかり聞こえるね、音も。うん、消えた、音が消えた、消えてしまいました。あれ、なんで消えちゃったの。信号が落ちた。ゲーム、あれ電源自体落っこしちゃったの。ちょっと待ってね、落ちた。
落ちました。何があったんだろう。ねえ、落ちちゃったね。何があったんだろう。何があったんだ。はい、じゃあ改めてね、 HDMI を選びます。よいしょ。はい、じゃあ行きます。待って、もう一回ちょっと、はい、じゃあ行きます。発色がすごい無理がなくてギドギドしてなくて見やすいです。でコースの先が見やすい。あのね、白いところと黒いところが極端に偏ってなくて見やすいです。とにかくで滑らかさが違う、本当に違う、綺麗。あの液晶モニターで遊んでるみたい。めっちゃ滑らか、すんごい滑らか、びっくりするけどね。でね、これ解像度もしかしてあれかな、 3LED だから1個あたりのパネルのこと書いてあるのかな。あのバカに細かいよね。ちょっとこれ文字見て、あーでもちょっとあれかな、でもここの細かい文字はでも見れるかな。よいしょ。ねえ、WVGA だけか、これで。ちょっとね、ズームしてみるよ。これね、ほら、細かい文字までちゃんと一応見れるんだよ。ほら。不思議だね。これもしかして、3LCD ってどういうことなんだろうね。いや、こんなに細かく綺麗に見れるね。ほら、わかるでしょ。いやー、これどういうことなんだ。解像度は低いんだけど綺麗に映ってる。どういうことだこれ。しかも明るいし滑らかだよ。本当に申し分ないよこれ。いやいいじゃないですかこれ。おじいは気に入ったよこれ。ちょっとね、これ上に向けてこうしてやると、ほら自動でほら調整してくれるもんね。またこうするとほら自動で戻るもんね。 6D 自動補正ついてるもんね。いやいいじゃんいいじゃんこれ。ちょっとこれこのまま後ろ、ちょっと待ってね、これこのまんま
もうちょっと後ろに持ってきてみるよ。よいしょと。おお、結構大きくなってきたね。はい。で、さすがにね、後ろに持ってくると、ちょっと明るさが、ちょっとこう犠牲になってきたけれども、でも、わかる？これぐらい、こんなに離れたのが。はい。それでね、ちょっと電気をね、ね。はい、電気を消してみましょう。で、あ、そうだね、こうやって近くで見てる分には分からなかったけど、ちょっと遠くしてみると荒くなってきたかな。やっぱり解像度がね低いのが、やっぱ大きくしてくるとだんだん出てくるかな。ちょっとドットが荒くなってきたかな、ちょっとね、うん。まあ、遠目で見てる分にはそんなに分かんないかもしれないんだけど、うん、肉眼で見ると、あ、荒くなったって感じはするね、ちょっとね。で、ピントの微調整をしてみます。ここがギリギリだけど、うん、やっぱりね、文字は認識できるけど、荒くなった、ドットがすごく、うん。じゃあちょっと動かしてみます。すごくね、これでねフル HD やったら最高だな、本当ね。でもね、ちょっとやっぱ荒くなっちゃうから、もっと101ぐらいまで大きくしたら、やっぱ荒が目立つなっていうのはもう分かっちゃうかな、これはね。だなるべくボロが出ないように、そのなるべく近づいて明るくして、文字つぶれがないぐらいまでして楽しむのがいいかな、ね。だから携帯用としてどこでも持ち運びができるし、で当然これ天井も映すことができるからね。これ例えばね、今これこうやって天井まで持ってくよ、ほらこうやって、あ、ちょっと待って、今上電気ついたまんまだから、こうやってね、寝ながらね、こうして天井にこうして持ってって上でね、よいしょ、よ、ま、真上ですと 6D 台形補正をオフにしないとあれダメなのね。今これ自動台形補正オンになってるから、オフにしないと上に移そうと思ったら、これまっすぐに持ってこないと大丈夫かな、画面ぺちゃんこになっちゃうので、また設定メニューからオフにすると天井にね投影することができます、ね。まあ、この 6D 台形補正も使い方によってはまあよしあしって感じだね、うん。はい、じゃあ次ね、 USB のデータの読み込みを試してみたいと思います。はい、続いて次はね、ここに今 USB メモリーをねここにつけました。で、明るさをねちょっとこうダウンして、でねよいしょ、これはどのプレイヤーから見ればいいのかな。ファイルエクスプローラーからいけちゃうのかな、ね。通常プロジェクターだとほら、写真ビデオ音楽と、あ、ここのところで見れるんだね。これで写真とかビデオ20って書いたら、あと音楽とか、ああ、もう自動でこうやって認識するんだ。
音いいじゃん。音いいじゃん。ちょっとボリューム絞ろう。いいじゃん。これ音で、ね、遅らせる早走りというのもあるんで、遅延のね。じゃあ、次はね、写真ビデオの方に行きたいと思いますよ。で、これが絵かな、これがその他だからデジカメで、はい、で先に進むはどうするのかな。早い瞬間的だ。いや、やっぱメモリー積んでるから早いのか。あ、早い。ほら、これで終わりだ。すごいね。しかも写真が綺麗だし、うん、ちょっとね、ワンランク上だね、これは。いや、綺麗だよ。うん、めっちゃ画質綺麗だわ、これ。うん、ちょっとグレードが違うね、確かに。いや、びっくり。じゃあちょっとビデオを見ていきましょう。これだね、おじいの作ったやつね、ビデオカメラで撮影したやつ。あ、綺麗だな。ということでね、ここに新年祭を無事に巻きました。 1,2,3,4 箇所ぐらいにね、滑らか巻きました。さあ、で今からジョロでね、お水をあげて仕上げます。はい、本日はここまでです。いや、めちゃめちゃ綺麗、滑らか、すごい綺麗、びっくりだ。いやー、すげえな、こういうクオリティなんだね。ファイルっていうのは、これは、テキストだね、おじいがあのテキスト文章、これね。で、このテキストは残念ながらこれ日本語が化けてるね、これね。これは調整してもらわないと、うん、文字化けしていますね。まあ、唯一弁慶の泣きどころってやつだね、うん、はい。あと、スマートフォン、じゃあちょっとつないでみようかな、ちょっとね、じゃあちょっと待ってて。はい、今度はね、アンドロイドをミラリングしてみました。これね。で、ちょっと露出がね、うまく合わねえかな。どうかな。消せばいけるかな。よいしょ。ちょっと無理かな。どうかな。よいしょ。結構シンクロはいい感じでシンクロしてるんだけどね。あ、落っこちちゃった。ちょっと待って、失敗した。よいしょ。見える？よっ。ああ。シンクロ具合がいいよね。そんなにズレ気になんないよね。ああ、はい。
そんなわけで、あの Android ね、キャストは簡単に接続することができましたね。すごいね。まあ、あのオープンボックスなんで、まあ、ざっくりとこんな感じで使えるんだよっていうのをね、ちょっと紹介しましたね。で、あとまだ細かいことがいろいろできそうなんでね、今後シリーズでちょっと動画作っていけたらなと思います。はい、今回は一応一通りここまでやったので、あとお値段の方に戻りましょう。はい、それではね、お値段の方いきましょう。いくよ、アマゾン、せーの、ドキュン。はい、ズームイン。はい、ということでね、この商品ね、39,999円で販売してるんだけど、アマゾンプライム会員だとプライム割引が4,000円適用されて35,999円になっています。で、ここに5,000億のクーポンがあるので、ここをチェックすることによって、このように39,999円で購入することができます。で、プライム会員でない方はその4,000円の割引がないので34,999円となります。だったらプライム会員500円で入った方が安く買えるっていうことだね。はい、そんなわけでお値段の方は3万円ちょっとね、できれば切りたかったけどもね、3万円ちょっとということになります。で、こちらの方ね、結構高性能なんで、まあ、知りたいことが多いと思うんだよね。で、このコメント欄に説明というかね、あのここ知りたいよって方がいてくれれば、元気なおじいが分かりやすく解説したいなと思います。で、コンパクトでキューブ型なんで、置いといて邪魔にならないんでね、いつでも、あのこれ充電式なんで邪魔にならないんで、あのいつでも検証できるようにしておくので、遠慮なくコメントをしてください。というわけで、今回はオープンボックス編でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。またね、バイバイ。